さんこんにちは。では今日は上手なくしゃみの出し方を皆さんにお教えしたいと思います。まずティッシュを用意します。ティッシュはなるべくこうくっついてるのを分けて薄い状態でやったらいいと思います。で、指先でティッシュの先をこういう風に丸めます。なるべく細い、もうなるべく細くするのがポイントです。で、長さを2.5センチぐらい切ります。で、これを鼻にこう入れるんですね。で、こうコソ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 ってやるんですけど、上を見て明るいものを見ると出やすくなります。ちなみにその日によって調子が違うので、なんかこうっていう方を選んだらいいと思います。じゃあちょっといきます。こんな感じ。で、ここっていうところをカサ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 って。で、なるべく奥まで入れます。あ、ちょっと上手に出なかったら、鼻水をティッシュが吸っちゃって、なんかちょっと弱々になっちゃうので、そういう時はやり直しです。またこういう風に細くすくって、じゃあ次は右でいきたいと思います。ここっていうところを、やってみ